もし今、ふと思い出すような懐かしい人がいるなら、ちょっと気にかけるような人がいるなら、連絡してみましょう。久々に連絡してみたら、自分と似た波動で心地よいなぁと感じるかもしれません。さあ、みんなで開運するよ。願いが叶っていく、のりこちゃん、レル、始まります。さて、9月もあと少しなんですけど、今月が過ぎるといよいよ2022年のスパートに入ります。で、10月からは年末に向けて一気にギアチェンジするので、9月中にいろいろと整えておくことが大切なんですね。で、今日は9月のうちにこれだけはやっておくといいことを7つお伝えしたいと思います。まず1つ目は神社参拝です。開運日のアクションとして頻繁に神社に行っているよっていう人も多いと思うんですけど、10月からの3ヶ月、2022年を締めくくるにあたって、改めて意図してご挨拶に行くようにしましょう。9月までの日々への感謝と、2022年の残りを自分らしく過ごせるように、ぜひ決意を神様にお伝えに行ってくださいね。で、この時期に行くことで自分の調整にもなりますから、ちょっと最近自分らしくいられてないなとか、周りに流されがちだな、焦りを感じるななんて人は、特に神社を訪れてみましょう。できなかったら遠隔参拝で決意を新たにでもいいですからね。そして9月に済ませておきたいことの2つ目は断捨離です。自分の身の回り、部屋、仕事空間を見渡してみてください。いつの間にかいらないものが増えていないかな、使っていないものはないかな、一段落したけどそのままになっている仕事の書類などないかな。10月からやりたいことに集中できるように、一旦ここで区切りをつけるような意識でいると、残り3ヶ月を有意義な年にすることができます。いる、いらないをはっきりさせて、いらないもの、いつ使うかわからないものは思い切って処分するようにしましょう。身の回りも気分もすっきりしておいてくださいね。そして9月にやっておくことの3つ目は、もやもやしていることがないかを感じてみて手放す。このもやもやってすごく大事なことなんですね。もやもやをほったらかしにしておくと、どんどんそのもやもやは大きくなっていくんです。そのために波動が下がって、なんだかいい感じに過ごせないということが起こってきます。もやもやって悲しいとか苦しいじゃなくて、なんとなくもやもやするから大きな感じがしないんですよね。ズドンとか来ない分、じわじわ来るんですよ。でもそのままなくなりそうな感じがしますが、なくならないんです、これが。そのモヤモヤって何だろうなんですが、今回はそのモヤモヤを考えない。例えば誰かを思うとモヤモヤするとか、このことを考えるとモヤモヤするっていうことってないですか？過去のこのことを考えるとなんかモヤモヤするとか、そのモヤモヤをあえて考えないで、そういう自分にもう終了と言ってみる。もうこの感情は必要ないって言ってあげる。これがとっても大切なんですね。それを9月末まで出てきたら、自分にそう言ってあげてくださいね。そして9月のうちにやっておくといいことの4つ目は、思い浮かぶ人への連絡です。あの人元気かな、久しく会ってないけどどうしてるかな、前に連絡もらった時は疲れていたけど今は元気にしてるかなとか、ふとあの人どうしてるかなと思い浮かぶ人に連絡してみましょう。ここからさらに10月以降は人間関係も整理されてくると思います。波動が違ってしまった人とは自然と離れていくし、逆に新たな出会いがあったり、しばらく間が空いていたけど急激に親しくなるような人が出てくるかもしれません。2022年のうちに一緒にいる人たち、仕事仲間、仲のいい人たちとはおそらくですが、来年以降も助け合えるような関係性になると思います。ちょうど今の時期は人間関係においても分岐点を迎えているように思うんですね。だから別に大きなイベントがなかったとしても、自然と出会いと別れが起こる。それはちょっとでも違う波動の領域の人同士がいよいよ一緒にいることが難しくなっているからです。もし今ふ
と思い出すような懐かしい人がいるなら、ちょっと気にかけるような人がいるなら、連絡してみましょう。久々に連絡してみたら、自分と似た波動で心地よいなと感じるかもしれません。そういう人とは今後支え合うことができると思います。そして9月にやっておくといいことの5つ目は、寝具を整えるです。物理的に10月に入ると急に気候が変わったなと感じる人も多いと思うんですね。夜眠っている間の時間は、私たちの体的にもエネルギー的にもすごく大事な時間なので、より心地よく過ごせるように寝具を整えておきましょう。秋冬仕様の寝具に変えるという人も多いと思うんですけど、使う前にクリーニングに出すようにしてください。またはこの機会に新調するといいです。寝具が整っているだけで眠りにつくまでのリラックスタイムも、寝室でゆったりする時間も気分が上がると思います。いい気分で10月からの秋冬を迎えられるように、冬物の服を出す前にまずは寝具から整えるようにしてくださいね。そして9月のうちにやっておくといいことの6つ目は、部屋の配置替え、模様替えです。家具の配置を変えて気分転換になるようにしたり、これからの季節は太陽の日の差し方も変わるので、日差しに合わせてデスクの位置を変えてみるのもいいですね。そこまで大掛かりじゃなくても、テーブルクロスやランチョンマット、クッションカバー、飾っているアートを変えるだけでも OK です。ちょっと変えるだけで部屋のエネルギーの流れを変えることができるので、少しの変化を加えて気分が変わるのを感じてみましょう。私たちの気分が変わると比例して波動も変わるので、その変化を楽しんでみてくださいね。リフレッシュして10月を迎えましょう。そして9月のうちにやっておくといいことの最後の7つ目は、頭で考えず心の声を意識して過ごす。私たちってついつい心の声を無視してしまうことってあるんですよ。そうすると本当の自分を無視している状態になるので、願いが叶いにくくなるんです。だから9月末まで意識して心の声を聞いて、それを叶えてあげること。小さなことでいいんです。今日は食べたいものって何って聞いて、食べたいものを食べる。今日は何したいって聞いたら、寝たいと聞こえたらしっかり寝る。漫画読みたかったら読む。そんな小さなことを意識して、自分の声を聞いて叶えてあげると、大きな願いも叶っていくんですよ。それだけじゃないんです。自分の人生がとても満たされて幸せを感じることができるんです。私たちって意外とそういう声を無視しているんですね。トイレに行きたいと体の声を無視して、頭でこの仕事を終えてから、この作業を終えてから、このことを終えてからと言って結構無視していることってありますよね。無視すればするほど体調が悪くなって病気になったり、願いが叶わない原因にもなるんです。だからまずはこの9月末までに心の声を聞いて、それをやってみましょう。まあ、これはずっと続けてほしいですけどね。ということで、今日は9月のうちにやっておくといいことを7つお話ししました。2022年の締めくくりの時期に入る前に、自分にとって最高の年になるように、幸せな年だと感じることができるように、今のうちに一つでもいいのでやって調整しましょう。これをやってたわとか、これは絶対にやるなどあったら教えてね。楽しみに待ってます。それではみんなで最高のハッピーを手に入れようね。おまけ。いつもみんなありがとうね。いつもコメント楽しみに読んでます。今日はこういうコメントを見つけました。今日は餃子を作ろうと思って検索したら、のりこさんのチャンネルを見つけたよ。ありがとうございます。餃子を検索して私のチャンネルを見つけるって、笑いました。そのご縁で登録してくださるなんて、もう嬉しいです。カインフードを伝えてるから出てくるのかなと思ったんですけど、ちょっとね、餃子を検索して私に出会うっていうのはちょっと嬉しいのと面白いのでご紹介しちゃいました。じゃあね。